スイッチを入れても動かないとき、とりあえず分解してみる。内部が濡れていたら、電池を外して乾かす。乾いたら、電池をつけて充電する。10分後に充電できているか試運転。動いたならば原因は水濡れ。完全に乾くまで放置し、再び動作を確認して組み立てる。Ampita